こんにちは、いわき歯科医院長岩木正明です。今日はネットやなんかでよく話題に出てくる歯のマニキュアについてお話したいと思います。マニキュアっていうのは、まあ、爪の方にですね、塗料でねコーティングするものですけども、歯の色が気になってホワイトニングをしたいけどもどうやっていいか分かんないとか、あ、マニキュアが売ってるみたいなねのがあって、5分で10分で自分で簡単に白い歯が手に入るとかいうことで歯のマニキュアっていうのも発売されてるようですけども、歯医者さん的には全くの×ですね。歯のマニキュアっていうのはやはり歯の表面に塗料を一層塗って下の色を消して白くするっていうことなんで、塗料の質もよりますけども、黄色い歯とか茶色い歯の色を消して白くしようと思うと、やはり透明感のある白い塗料だと下の色が浮いてしまいますから、透明感のない白い塗料になります。そうするとベタっとした便器のような白い色になっちゃうんですね。白くしても全然素敵でも何でもないですね。もう一つは歯の表面に何かを塗るっていうのは、歯磨きをしてもやっぱ歯の表面は汚れがついている場合がありますので、それを塗料で封じ込めてしまうので高い歯にいいわけがないですね。なおかつ取れないようにつけたマニキュアを今度取らないといけないですね。そのまま置いておくとマニキュアもだんだん剥がれてきてみすぼらしくなるのと同じように、歯のマニキュアもみすぼらしくなりますから、それを一旦除去するという方法もちょっと、歯に除光液っていうわけにはいかないと思いますので、どうやって取るのかちょっとわからないですけども、取る方法も問題ですし、ちゃんと取れるのかなとか思いますね。例えば仮に専用のマニキュアがあったとして、歯医者さんですごい歯の表面を磨き上げて、で歯医者さんが、マニキュアをして歯を痛めずに取る薬剤もあったとすると、やってもありかなとは思うんですけども、それに対するコストを考えると100倍ホワイトニングした方が安いと思いますし、手間もかからないと思います。例えば1週間しか持たないもののためにホワイトニングと同じような費用をかけるのも馬鹿らしいですし、ですから私の考えでは歯医者さんと相談して金太郎飴のように歯の中まで白くなるようなホワイトニングをすることをお勧めします。ということで、ネットでよく出てくる歯のマニキュア何分ですぐ真っ白みたいなのは、いわき歯科院長としてはお勧めできませんので、参考になれば幸いです。このチャンネルでは歯に関する悩みを解決する動画を配信しています。いいなと思ったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。いわき歯科医院長岩木正明でした。